ああ、もう最高。こう自然なうまみをね、ちっちゃい子に教えてあげてください。簡単チキンブイヨン作ります。ブイヨンとブライユ。ブライユっていうのは鶏のことです。ブイヨンですね。で、これは何で作るかというと、皆様チキンブイヨンね、ストックしておくと、冷凍で取っておくといろんなバリエーションで使えますので、その応用、いろんな応用ができますので、基本的な家庭で作るチキンブイヨンをお見せいたします。はい、材料です。我々は鶏のガラって言って骨を使うんですけども、ご家庭ではちょっと難しいので、スタッフが手羽元を買ってきました。これ鶏手羽でも結構でございます。これは結構密個がねたくさんついてるので、出汁を取って、これを後日サラダとか、いろんなバリエーションに使えますので、香味野菜なんですが、余り物で人参、セロリ、玉ねぎ、これは長ネギのこれは余った半端なやつでいいです。あとニンニクのシュミズって皮付きですねが香味野菜です。それとこの手羽元ですね、こうやって包丁で骨からこう切ってあげると出汁が出やすいのとほぐす時にパパッとこう骨から外れやすいので、こうやってハサミで切っておいてあげると、あとでパラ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 っとこれをね塩もみをしたいと思います。臭みとかそんな臭みもないんですけどね、よくやってこれで塩もみするときはもうほとんど塩味はいらないので、よくこうやって塩もみをして、ちょうど昨日広島に出張で行ってきましてね、久しぶりに手もみに行ってきました。なんかお客さん凝ってますね。であれなんですよ、それってその夜ですね、鶏違うや筋を食べたんです。そしたらそこのおやじさんが「いや三國さん左足の筋がうまいんですよ」って言うんですよ。大将そんな筋で左足右足あるんですか？いやそうなんでってそうで、なんで僕が納得したかというと、手もみに行って「いやお客さん左凝ってますね」って言うんですよ。で僕は右利きなので「いやいや右のが凝って、いやいやお客さん左の方が」でその大将も曰くその左なんですって。左の軟骨っていうか左の筋がうまい。で大将曰くやはりこう右利きの人はこう左にこう重心を置いて、だから左に重心を置くから左が凝るんですよ。で筋も左なんですよ皆さんそんなこだわってる大将っていうか、僕もたまたま僕は手もみんで、マッサージをしてね、左っていうことでなんとなく納得した、小話でございます忘れてください。これは塩もみしましたらね、これ本当フレッシュなので、もうちょっと匂いがね皆さん気になる方は一回よく水洗いしてください。全然これ非常にフレッシュなので、やっぱりこう塩もみしますと、ね、結構見てぬめりが出てきてね、こういい出汁が出そうです。よくキッチンペーパーでこうやってぬるみを取ってください。はい、それではお鍋にまずドボドボっと手羽元入れて、入れましたら、香味野菜を入れてお水を入れます。お水は下ぐらいですね。はい、こんなもんです。
そうしましたら火をつけて沸騰させます。沸騰しましたらアクがたくさん出てきますので、きれいにアクを取ってだいたい30分から40分で出汁を取ります。はい、皆さん見てください。これアクを取るんですけど、完全に沸騰してこの泡が固まってきてからで中火の強火にします。そしたら泡を、これは澄ました分量にしたいので、もうちょっと強火ですね。アクをよく。これね、最初からアクをいっぱい取っちゃうと、この鶏の油がねすごく美味しいので、油も全部取ってしまうので、本当にこの程度ね、これで十分透き通りますので、これでだいたい様子を見て30分から40分、中火ですね。中火でコトコトと、出汁を取ります。こうやって途中でこれね、これ油なんですけど、この油なるだけ取らないように、この鶏の油なので、これうまみなので。はい、ちょうど皆さんこれでね透き通ってみてください。チキンブイヨンこれで40分ね、アクもこの油は取らないでくださいね。この油がうまみですから。始めます。でこれこれからこすんですけど、この手羽元はばらしてサラダとか、あとお野菜はミキサーでかけていろんなカレーとか野菜の出汁とかで、を応用して作ってください。はい、出来上がりです。本来はですね、これ今日はざるでこすんですけど、我々は布をね入れたりとかしますけど、ご家庭ではこういう目の細かいざるでこして十分だと思います。よいしょ。はい、見てください。はい、きれい黄金色で素晴らしい出汁だと思います。はい、皆さん見てください。ちょうど分量の、こうして1リットルです。でこういうボカルに入れて、これ完全に冷やして、でこれはちょっとこれから、提出しますので、ちょっと板パスでちょっと入れて、で大体そうですね、さっきの分量のちょっとこれで1リットルになりますので、でこれ使う時に冷えますと上にこの鶏の脂が出てきますので、もしこれがうまみなんですけど、気になる方はその油を、取って使ってください。温めると油が溶けてうまみに変わりますけど、それはお好みでどうぞ。はい、皆さん見てください。この黄金色ね、ちょうど40分ぐらいで手羽元と香味野菜だけですよ。でこのね上に浮いてるこの、鶏のこの油が美味しいんですよね。ではちょっともうこれはもうちょっとイタリアンパセリを入れて、もうこれだけです。ああ、もう最高ね。
ぜひ皆さんね、よくうまみ調味料使いますよね。コンソメとか、チキンパウダー、全く必要ないですから、もう、こう、なんていうの、ナチュール、こういう自然なうまみをね、ぜひぜひ、ちっちゃい子に、教えてあげてください。ちっちゃい子はだいたい8歳ぐらいで、小脳ができて、12歳ぐらいで、小脳と大脳が出来上がった時に12歳に甘い酸っぱいしょっぱい苦いうまみ、これをね、脳でキャッチすることによって、脳を刺激して見る聞く嗅ぐ触る味わう感性です。感性ね、感性がパッと、皆さんも大谷君みたいな、お子様にイチローさんもねよくたまにお寿司食べますけど本当に素晴らしいとね、最近イチローさんいろんな子供たちのところに行って一緒に、本当イチローさんも僕大好きで、もうあんなピュアな方はいないと思います。ぜひ今度イチローさんと会ったら、カレーショップ一緒にやりませんかってお誘いしようと思ってるんですけど、まあそれは置いといてね、もうぜひぜひこのお味を、本当にベースにしていただきたいと思います。今日合わせるワインはフランスのロワールです。グランダネっていうのは素晴らしい、出来の都市という意味です。グランダネビブレミルヌフさんキャトワンヌーフ1989年シュナンブランでございます。ね、見てください皆さん。これちょっと甘めですね。甘めの、さすがグランダネね、こういう黄金色ね、こういうね、素晴らしいですね。なんか蜂蜜の香りもしますし、ママレードの味もして非常に、これやっぱりグランダネっていうのはね、素晴らしい偉大な、年号って意味ですね。もう素晴らしいです。こういう偉大な年のワインにこういう本当にシンプルな、これちょっとあったかいんですけどね、これをちょっと冷やして飲んだらね、これゼラチン質でコリコリになりますよ。ぜひこれからこのブイヨンを応用していろんな、お料理も紹介いたしますので、もうダブルグーです。どうぞ、この味を皆さん、ベースにしてください。グーです。